はい、皆さんこんにちは。サムライアルファです。今回は日本のクラシックカーについてご紹介してみようと思います。1950年代前半の日本、戦後復興は進みつつあるものの、一般家庭にとって車はまだ夢どころか別世界の存在でした。街を走っていたのはトラック、三輪車、タクシー、そしてごく一部の公用車や車用車。自家用乗用車という概念はほとんど根付いていなかった時代です。道路事情も今とは比べ物になりません。全国の舗装率は低く、地方へ行けば砂利道、土道が当たり前。晴れれば砂ぼこりが舞う。雨が降ればタイヤは取られ、ぬかるみで立ち往生することも珍しくありませんでした。高速道路など影も形もなく、車は壊れるもの、遠出は覚悟がいるもの、それが当たり前の時代です。つまり当時の日本で車に求められたのは、速さでも快適性でもない、とにかく止まらずに走り続けること、これが最優先でした。さらに日本の産業構造も大きな制約でした。素材、工作機械、品質管理、どれをとっても欧米に比べればまだまだ発展途上。しかし輸入車は高価で、部品調達も難しい。壊れれば治らない。だからこそ国産車には国内で完結できる信頼性が求められたのです。ここで重要なのがタクシーと観光庁の存在。初代クラウンは一般ユーザー以上に業務用途を強く意識して開発されています。長時間アイドリング、荒れた路面、頻繁な発進停止、そして昼夜を問わない稼働。こうした使われ方に耐えられなければ、その車は失格でした。だから初代クラウンは最新技術よりも枯れた技術を徹底的に煮詰めた構成になっています。まずシャシー、モノコックではなく、あえてラダーフレームを選択。合成よりもまず耐久性と修理・整備性。地方の未舗装路、過積載、長距離使用、あらゆる現実を想定した実直な判断でした。足回りはダブルウィッシュボーンの独立圏が、リアはリジットアクスルプラスリーフスプリングという構造。今の感覚で言えば古典的けれど、1950年代の日本においてはこれ以上なく現実的に正解に近い選択でした。まず前提として、当時の道路は未舗装路が基本。凹凸、わだち、段差、リアサスには常に想定外の入力が加わります。ここで重要なのが、乗り心地よりも壊れないこと、狂わないこと、荷重に耐えること。リジットアクスルは左右のタイヤを一本の車軸でつなぐ構造。片輪が大きく入力を受けても構造そのものが壊れにくい。そしてリーフスプリング、これは単なるバネではありません。バネ、車軸位置決め、トルク反力の受け止め、これらを一体で受け持つ極めて合理的な部品です。部品点数が少ない、壊れにくい、整備が簡単、地方でも修理できる。タクシー用途、観光庁、長時間酷使される環境ではこれ以上の答えはありませんでした。このリアサスは快適だから選ばれたわけではありません。信頼されるために選ばれた。路面に吸い付くような動きはしない。コーナーではリアが遅れてついてくる感覚もある。それでも破綻しない、裏切らない、何も言わずに仕事を終える。それが初代クラウンのリアサスです。面白いのは、この構成が後の日本車の基準になったこと。まずは壊れない、誰でも直せる、全国どこでも走れる。その思想が長く日本車の背骨になっていきます。つまり初代クラウンのリアサスは単なる足回りではない。日本の車社会を支える思想そのもの。派手さはない、語られることも少ない。けれどこの地味な構造がなければ、日本の車はここまで信用されなかった。リアサスは車の性格を一番正直に表します。
初代クラウンのリアが語るのは、走りたいではなく任せてくれ。これぞあの時代の王冠の足元です。エンジンは 1.5 リッター直列4気筒48馬力。馬力は今の軽自動車よりも低い馬力。しかし最高出力よりも低中速トルクを重視したセッティング。ハンドルを握れば軽快とは言い難い。レスポンスも鋭くない。けれど操作に対する返答は常に正直で、車が何をしているのか全て手に伝わってくる。そしてここが一番大事なところ。この車が作られた時代、日本車はまだ信頼されていなかった。後席に人を乗せ荷物を積み、それでも壊れず黙って役目を果たすこと。この車は終始一貫してドライバーの満足よりも使われ続けることを最優先しています。その全てがこの一台につぎ込まれています。そこに当時の日本のメーカーの覚悟があります。デザインもまた雄弁です。アメリカ車のような派手さはない。ヨーロッパ車のような車列気もない。しかし直立したグリルと穏やかな曲線はどこか背筋を伸ばした佇まいを感じさせる。それはこれから世界と向き合おうとする日本そのものの姿だったのかもしれません。この車は日本人が初めて自分たちの国にも誇れる乗用車がある、そう感じるための存在でもありました。まだマイカー文化もドライブという言葉もほとんど知られていない時代、それでも初代クラウンは確実に次の時代を見据えていました。やがて道路が整備され、高速道路が作られ、一家に一台の時代が来る。その未来を信じて、まだ誰も見たことのない車社会をこの一台は静かに準備していたのです。初代クラウンとは、日本の車社会が0から1へ向かうその起点。走るための車であり、国を走らせる車でもあった。そう考えると、この車が放つ重みが少し違って見えてきませんか。いやー、だからね、ほぼ体育座り的な。体育座り。後ろがだいぶ沈んでるよね。いってらっしゃい。行きます。行きます。すごーい。うわー、なんかいいな、このコトコトする振動といい。飛ばそうなんて思わないよね。かわいい。これがウインカーなんですか。これがホーンです。これがウインカーです。ウインカーではないんで。確かに。これがヘッドライト、ワイパー、ルームランプ、フォグランプ。でハイビーム、ロービームここにないんで、この足で踏むんです。これがハイビームとロービーム。エアコンはないですね。はい。高級車だけど。そうなんです。でも当時もクーラーはここにオプション。連装でオプションであったんです。で、これ新車当時100万だったんですけど、クーラーが30万なんですね。63年前で。高級品だ。で、この車の100万円っていうのは今の貨幣価値にすると1000万から1500万って言われますので、その3分の1の値段したんで、今で言ったらまあ500万近い価値になっちゃう。で、昔の日本は30度で暑い言ってたから。そうです。三角窓で。70年前は、夏の最高気温は1年間で30度超えたのは2回しかなかった。そうっすよね。うちの隣の人の今78歳の人の小学校の時の絵日記に出てきたのが間違いないって言ってましたから。それもお盆の時に30度と31度しかなかった。じゃあ三角窓で十分っすね。今の北海道ぐらいの気温なんだな。すげえ。ちゃんと加速する。いや、そりゃでも地味に5人乗ってますからね。すごいおじいちゃんだけど。そうだよね。だってうちの親父が免許取る前の車だもんね。
昭和37年ですね。うちの親父が、うちの親父24年だから。あ昭和37年。親父が中学校の時だ。とことこ感がいい。でもこの色が最高だよね、うんこれ純正色ですあ、はい、そうです。ね。クラウンは7色ぐらい当時あったんですよ。セドリック・グロリアはあんまりなかったんですけど。いや、これおしゃれすぎだよね。楽しい。これはいいな。後ろのエンブレムに誇らしげにオーバードライブ。ありがとうございます。ありがとうございます。超いい。よくわからない。外から開けました。アルファロメオみたい。ドア開かないって。はい、やります。初代クラウンは華やかな成功を語る車ではありません。けれど今ある日本車の足元に確かにこの車の影がある。静かに重く誇らしく、それがクラウンという名前に込められた意味。これは車がまだ国の未来を背負って走っていた時代の物語。初代クラウン、その走りは今もなお日本車の原点を語り続けています。というわけで今回は初代クラウンについてお届けしました。それではまた次の一台でお会いしましょう。サムライアルファでした。